おじゃ、了解派です。ここは瓦礫と化した広場を壊滅したボルグをやっていきます。これ新マップかな？新マップですね。よし、ちょっと行きますか。まあ、とりあえず、今回の構成はですね、できるだけ目を引いて、味方の近くでチェイスしつつ、味方に発撃を回させるというパーポスですね。ああ、ここ普通のボルゴだ。ボルゴ1っすね。まあ、パーク説明なんですけど、上が絆で、で右加速の策略で、下がアドレナリン、左が決心になってます。で、上の絆なんですけど、これは味方のオーラが36メートル以内、自分から36メートル以内だと、オーラ表示されて見えるというパークになってますね。で、右なんですけど、これは加速の策略で、これキラーとチェイスしてるときに、あ、追ってくる。追ってくるな。え、まっすぐ追いかけてくる。マジ？その間回せるから、まあ、いいとして。もう一回いける？まあ、こう食らって、この辺でチェイスすれば、多分回せるから、この辺は多分まだないな。オッケー、オッケー。いやー、渇望がえぐい。でもかっこいい、行こう。いや、ちょっと間に合わねえかも。オッケー、ナイス。普通に来たわ。あえてちょっと早めに乗り越えて、これ右行けるかな。どっかに板があればいいんだけど。あ、あるじゃん窓。ナイス。さあ1戦目やっていきますよ。ファザーキャンベルズチャペルクロータスプレーンアサイラム。まあ、このパーク構成ね、ちょっとね、チェイスしなきゃいけないんで、とりあえず、キラーに寄っていきますか。すり寄って、ナスじゃない。ナスルじゃない。すり寄っていきましょう。キャラどこだろう。なんだこれ。誰だ。ウェスカー。けど僕にならないっぽいな。え？いや。来るのやめた？目引きたいんだけど。まあ上が今回メインとなってるのがこの絆と加速の策略なんで、もう二つを使っていきたいんですけど、まあまず絆なんですけど、これ自分のところから36メートル以内にいるサバイバーのオーラが見えるっていうパークになってます。で、この加速の策略は自分がチェイス中になると36メートル以内の発電機がオーラ可視化されて、その発電機を回しているサバイバーのジェネ速度が 8% 上がるっていうパークですね。で、下がアドレナリン、左が決死ですね。ここはもう疲労でもオフレコでも、まあ、自由枠ですね。チェイス伸ばせればいいパークコースですね。まあ、アドレナリンが通電後に発動するパークになってまして、1段階回復するのと 110% の速度で、110% の速度で3秒間走るっていうパークですね。これ昔5秒だったんですけど、うん、結構弱体化されまして、なぜか知らないけど。なんか海外では、使用率ナンバーワンだったらしくて、アドレナリン。日本はセリフ系がナンバーワンですね。まあ、アドレナリンなぜ弱体化したのかわかんないですけど、そこそこ、まあいいパークだったと思ってたんですけど。降りろ。ここは板ないか。殴って、で今回ここ強いんで、生成が。走れ。
2回使った。あと1回しかたまんないかも。ちょっと上行きますか。いやちょっと待ってよ、ここでチェイスを伸ばせば、こっちだ。うわ危ねえ危なかったー。まあ下行きましょう、どんどん。こっちから行こうかな。危ねえ。でそろそろ切れるから OK、 ナイス、うん完璧ですね。OKOKOK。 じゃあ今度小屋行きますか。小屋でチェイスを。あちょっと待って、どっか行ったな。一旦上上がってみるか。持ってきてる、持ってきてる。ああ助けてみるか。さすがに間に合わねえか。結構早かったな。じゃ真ん中でチェイスしてから加速策略が、けど端っこだな、引っ込ましてんな。であと決死があるんですけど、ちょっと説明するの忘れてたんですけど、決死は自分が抜かれたり脱出、服から脱出した後に1分間圧をするパークで、キラーに持ち上げられたら5秒間スタンすることができるっていうパークになってますね。今なんかバグで2秒スタンとか3秒スタンとかになってるとか聞いたことあるんですけど、あとちょっとバグるらしいんで、これ使うとそれでちょっと使ってるっていうのありますね。バグった、やったー、バグったぞ、見てー、歌丸先生見てー、歌丸先生見てー、バグったぞ。ちょっと使ってみたいですけど、決死一回カビしに行きますか。ちょっと一旦やばい、奥の方行った。かわいいか。でこれなんか昔の決死に戻ったみたいで、なんか8駅下がってもね解除されないですよね、この決死。ちょっと決死使いたいですけどね、来ないかも、キラー。ちょっと使いたいけど、まあアドレナリンあるんで、あと1回釣られたら決心も使えるし、まあまあまあいいんじゃないでしょうか。いったん気合もらおうかな。気合もらえるかい。で相手たまわりものついてますね。あちょっと待って、それまずいか。が離れよう。お、キャクル？ナイス。ちょっと僕、目引きに行きたいんで、ちょっと壁しに行きます。OK！ いや、けど、巻いてるな。固まってんのかな？こっち側に。回せ、回せ。ちなみに、チャペルの生成は、豆知識なんですけど、あれっす、3つあります。生成3つあるんで、今回一番強い生成かな？これが。なんか師匠がね、詳しい動画上げてるから、勉強したい、マジで上手くなりたい人は多分それ見てもいいかも。とりあえず URL 貼っときますね。基礎、基礎、やめて。まさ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 。
じゃあ小さなって入れるか。来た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 。上、いや、ここら辺でチェイスすれば。大丈夫、ここら辺でチェイスすれば大丈夫。食らっちゃったー。いや、ここら辺でチェイスしよう。やられたけど、僕にはケチもあるから。あそこ入んなかったか、加速の策略。決死の一撃を発動すれば完璧、完璧だ、完璧になる。ちょっと決死発動しに行こうかな僕。キャラどこ行った、キャラどこ行った。僕の破壊。僕の方来ないな。これ。まるで何かを持ってるかのような動き。いやーけど決して発動できないなこれ。味方がじゃあ頑張って目引いてるから回しに行こうかな。いや回しってんな。じゃあ僕はゲートを開けに行こう。でアドレナリンもあるから。OK。ゲートが結構近いから下と左か。一応これ血の番人対策よし OK。 マジ？それ抜く？ちょっと待って、壁壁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 壁。ケアしようか。じゃあケア。バニーないと思うけど。多分。青函スプレープッシュー。オッケー。ペイキャン、ペイキャンだ。一回抜かせて、どっち？こっちは守るの一回。守れ、守れ。オッケー。これ出れるぞー。オッケーオッケーオッケー、危ねえナイスー。ちょっとまあ加速先は結構ね、あの周りの人はね強いなって感じるんですけど、自分からずっとずっと実感が湧かないっていうのがあるんですけど、近くでチェイスするのが36メートルぐらいで、ちょうど30メートルぐらいでチェイスするのが一番発撃回せると思うんで。で有能とかは 10% 伸びるんですけど、他の人が。こっちは、で、自分には乗らないですよね、有能って。でも加速の策略に関しては、二人に乗せることができるから、全然ありです。いや、皆さん、じゃあこんな感じで、チェイスすれば、目を引いて発電機が回せるという素晴らしいパックなんで、ぜひ使ってみてください。ちなみに室内とかだと結構強いですね。あの、ギデオンとかで加速の策略使うと、だいぶ強い。あ、ボルゴの新マップも強いですね。なんかね、上下の建物があるとこは結構強いですね。
上と下があるところは強い。さっきのチャペルも強いですね。固有で知恵すれば他のところは回るからって感じですかね。ではまた、ぜひ高評価とチャンネル登録。